こんにちは、みすずです。今日はトマトの酸味とクリームのまろやかさ、痩せるおかずなどとも呼ばれるトマトクリーム煮込みのひき肉バージョンをご紹介します。今回の栄養素はこちら。これはレシピ4分の1量の栄養素になります。今回は動物性生クリームを使用するので若干高カロリーにはなりますが、カロリーダウンをされたい方は生クリームの代わりにココナッツクリームや豆乳、アーモンドミルクなどに変えてもらうとそれぞれカロリーダウンになりますよ。参考として数値を載せておきますね。トマトクリーム煮込みとは、トマト煮込みの中に生クリームなどを加えたトマトの赤色が若干白っぽくなった煮込みです。過去動画では鶏もも肉のトマトクリーム煮込みご紹介しているので概要欄にリンク貼っておきますね。今回はひき肉を使用するので鶏もも肉の時に比べると煮込み時間も短くなってより手軽に作れますよ。生クリームでまろやかな煮込みなので小さなお子様にも食べやすいお肉たっぷりな煮込みです。ぜひ最後まで楽しんでいってくださいね。食べてみたいと思ったら評価ボタンとチャンネル登録していただけると嬉しいです。また詳しいレシピやブログにも書きますので後ほど概要欄にリンク貼っておきますね。そちらも見てくださると嬉しいです。材料はこちら。今回ひき肉の臭み消しでシナモン、ナツメグ、クローブ3種類のスパイス使用していきますが、これはあるものだけでもいいですしなしにしてもらっても大丈夫です。お好みでどうぞ。また材料に鷹の爪が入っていますが、子供用だったらなしにしてもらって大丈夫です。今回動画でも入れていませんが、入れてあげるとちょっと味がキュッと引き締まる感じになりますよ。今日の流れ3ステップ。今日はまず材料の準備。お野菜を刻んでひき肉にスパイスを混ぜておきます。次に炒めます。ひき肉、スパイス、玉ねぎ、にんにく、生姜それぞれ炒めていきます。最後に煮込む。トマトを加えて煮込みます。そして最後に生クリームを加えますという流れになります。見た目カフェ風メニューになりますが、炒めて煮込むだけで作れますよ。では作り方です。まずはトマトを湯むきしましょう。この工程はやらなくても OK です。トマトは煮込むと皮がペロペロめくれてきて、それが若干見た目が美しくないので今回は剥きますが、お好みでどうぞ。やらない場合はこの工程は飛ばしてください。皮を剥く場合はヘタを取ってお尻側に十字の切り込みを入れます。これをお湯に一旦くぐらせて皮がペロッとめくれる状態にしてあげましょう。適当な量のお湯を沸かしてもらって、この中にトマトをドボンと入れて全体をくぐらせます。そうすると皮がちょっとペロペロっとめくれてき始めるので、めくれてきたら取り出してあげます。冷水にとって皮を剥きましょう。お湯に1回くぐらせるともう皮がペロペロと簡単にめくれる状態になるので、あとは手で剥がしてあげます。もしこの時に全然めくれないわっていう時はもう1回お湯にくぐらせてあげてください。こんな感じですね。これで皮がなくなって見た目綺麗な状態に仕上がるようになりました。角切りにします。生トマトの代わりに市販のトマト缶を使用してもらったり、あとトマトジュースなどで煮込んでもらっても作れますよ。はい、全部切れました。次に玉ねぎをカットしましょう。玉ねぎ1/2の1個はみじん切りにします。にんにく、生姜もカットしていきます。にんにくは1片分使用しています。芯を取って皮を剥いてみじん切りにします。にんにく、生姜の量はお好みで調節してあげてください。生姜は 3,4 切れほど使用しました。こちらもみじん切りにしておきます。これでお野菜が全部切れました。あとはひき肉に下味をつけていきましょう。塩を振ってシナモン、ナツメグ、クローブをそれぞれ振りかけます。適当で大丈夫です。こねないように気をつけながらひき肉全体にスパイスをまぶします。ザクザクっとまぶす感じにしてあげてください。シナモン、ナツメグ、クローブは香りが似ているので、似た香りのものを合わせて使うとより風味がマイルドになるので食べやすくなりますよ。
厚手の鍋を熱して油を少し入れます。全体に油をなじませたらひき肉を炒めましょう。今回は豚ひき肉を使っていますが、鶏でも牛でもあとラムでもいいですよ。お好きなひき肉でどうぞ。ちょっと全体に広げてもらって焼き付けてたまに混ぜるっていう感じで焼いていってあげてください。絶えずかき混ぜていなくても大丈夫です。ちょっと広げて焼き色がついたら向きを変えるみたいな感じで肉の色が変わるまで炒めます。ではここににんにく、生姜、玉ねぎを加えましょう。ひき肉は結構油が出てくるので、もしこの時点で油がちょっと多すぎだなっていう時はペーパーなどで拭き取っておいてあげてください。玉ねぎがしんなりするまで、あと玉ねぎ全体に油が絡むまで炒め合わせてあげます。こんな感じで玉ねぎがしんなりしたら赤ワインを加えます。火をやや強めてもらってちょっとひと煮立ちするまでアルコールを飛ばします。グツグツしてきたらトマトを加えましょう。トマト4個分は約 600g ほどです。ここにローリエも加えてざっと全体を混ぜます。あとは煮込むだけです。蓋をせずにトマトが煮崩れて潰れてジュース状になるまで約10分ほどです。たまにアクを取りながら煮込んであげてください。こんな感じですね。すっかりトマトが潰れてきました。お塩を加えて味を見ます。足りなければ塩を追加してあげてください。グツグツしている状態で最後生クリームを加えます。生クリームが温まる程度に煮込んだら火を止めましょう。出来たても美味しいですが、スパイスが馴染んでくるので一晩置いた翌日とかもまろやかで美味しいですよ。これで出来上がりです。器に盛りましょう。今回はひき肉によく合うゆで卵をトッピングしました。お好みでどうぞ。あとパセリのみじん切りを散らして、大人用だったら胡椒もガリガリ削りかけてあげてください。最後まで見てくださりありがとうございました。今日はトマトの酸味とクリームのまろやかさ、ひき肉のトマトクリーム煮込みをご紹介しました。鶏肉のトマトクリーム煮込みは以前痩せる作り置きおかずなどとしてテレビで紹介されたことがあるようです。ちょっとその番組は見ていないので詳しいことは分かりかねますが、トマトで煮込んだお肉は柔らかくなって甘みと酸味でとっても美味しく、小さなお子さんから大人まで食べやすいメニューになりますね。また詳しいレシピやブログにも書きますので、後ほど概要欄にリンク貼っておきますね。そちらも見てくださると嬉しいです。食べてみたいと思ったら評価ボタンとチャンネル登録していただけると嬉しいです。ではこの後も素敵な一日をお過ごしください。また次回の動画でお会いしましょう。ではまた。作ってみたいと思ったらぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。このチャンネルはお砂糖みりんなしレシピを載せています。詳しいレシピはすべてブログに書いてあります。また見に来てくださると嬉しいです。Twitter、Instagram、TikTok なんかもやってます。こちらもぜひ覗いてみてね。それではまた。